の周りを津波が今飲み込んでいく様子です。畑や住宅、そして車などを今津波が押し流しています。幹線道路を走っていた車も今先ほど流されていく様子が分かりました。海岸や川岸の付近は大変危険です。はい、こう見る限りもう数キロの範囲で遡上していることが予想されます。ですから海からかなり離れているところでも高台に避難することが必要です。予想されている津波の高さは10メートル以上ですので